は、は、動画、動機、ワン、ツー、トリー。はい、どうも皆さん、お久しぶりです。コウシでございます。今日も、Mac の新製品、Apple の新製品について話していこうと思います。前回の MacBook Pro M2 の話がね、めちゃ長くなってしまった。まあ、ホームページをね、みんなと一緒に読んでいこうという、まあ、リアクション動画みたいな感じだったんですけど、すげえ長くなっちゃったんで、まあ、Mac mini はね、Mac mini なんで、mini にコンパクトにやっていきたいと思っているんですけど、まあ、前回なんとなくね、初見でホームページ読んだんで、ここはもういいや、みたいな、前回読んだしいいや、みたいな部分は、省略していこうと思います。ということで、iPhone の画面、バシッということで、はい、Mac mini もね、出ました。まあ、M2 が入りますよっていうことなんで、まあ、そこは一緒ですね。Mac mini、大躍進のパワーとスピード、より多くのタスクをより早くフィニッシュに導く、スピード自慢の M2、Mac mini 初のプロ向けチップで、ネクストレベルの実力を発揮する M2 Pro、どちらのチップを選んでも、豊富なポートを装備し、あらゆるセットアップに対応、あとはあなたが理想のワークスペースを作り上げるだけです。ああ M2 Max? M2 Max は入らないのか。M2 Pro までなんだ、多分。そういうことか。でもね、値段見てください。84,800円。前回のね、MacBook Pro の動画を、の最後の方見てみてください。もう、最強スペックと100万に迫る勢いだったのね。なんかまあ、やっぱり、まあ本体だけっていうのもあるけどね。キーボードとかディスプレイとかついてないんですけど、84,800円税込みっていうのは、良心的ではありますね。Apple の中ではね。で、M2 か M2 Pro で選べると。ここは一段階劣るんだな。あ、そうなんだね。Mac mini の M2 Max はできないんだ。そういうことか。まあ、ここね、前回も読んだんですけど、まあ、すげえってことです。すげえってことでした。前回はね、こういうのも全部数字とかも全部読みましたから、それで失敗しました。M1、M2 より、すげえってことですね。で、インテル、Mac mini との比較ということで、昔はインテル社製のチップを使ってたんですが、今 Apple は独自に M シリーズを作っているので、まあ、昔のやつを使ってる人から買い替えさせたいんだろうなということで、昔のインテルを名指しでバカにするっていうコーナーですね。4.7 倍とか 3.5 倍とか、インテルのチップ、Core i7、搭載の Mac mini よりもう5倍近くすげえぜっていうコーナー。で、次、互換性。まあ、いろんなアプリ使えますよってことですね。ベンチュラーにとって、よって、Mac mini では、Microsoft 365、Adobe Creative Cloud、Zoom など、まあ、いつものアプリが飛ぶような速さでということで、まあ、ここら辺もね、問題なく、いろんなアプリが使えます。んで、デザイン、わずか縦横、19.7 センチ。20センチぐらいちっちゃい。こんなもんかな。アイコニックのボディに宿った大いなる力ということでね。ちっちゃいっていいですよね。デスクの、置き場所取らないというのはいいですよね。で、M2 Pro を選んでも、ボディは大きくならないということでね。ビッグマシン級の性能をビッグマシンなしで。うん、ミニマシンでね。ビッグマシン級の働きをしてくれると。この間ね、なんだっけ、Mac Studio っていうのも出ましたけどね。Mac mini 二段重ねみたいな感じですかね。で、まあ、ユニファイドメモリー。この辺はね、M1 チップの説明と一緒なんで、メモリーが全部一緒になってるよと。で、SSD。ここもね、Mac mini のことじゃないので、最大が 8TBSSD ですね。8TB 入ります。セキュリティとプライバシーはいつも Apple は重要視している。汎用性。得意分野は全てです。新事件のパフォーマンス、豊富なポート、コンパクトなボディで、驚くほどたくさんのことを完璧にこなす Mac mini。
まあ、どんなことでもスタートできますということで、ディスプレイとキーボードと、まあ、マウスかな。僕はトラックパッドが好きなんですけど、ずっと MacBook 使ってきたのでね。それをね、逆にすごい安いもので揃えたら、本当にね、Mac のすごい性能をかなり、安い価格で使用できるんじゃないですかっていう感じですね。でもせっかくはディスプレイはね、いいやつがいいよね。作業効率化。ゲーム。ああ、ゲームもできるっていうね。オーディオビデオの制作。ソフトウェア。まあ、このね、Apple で揃えた感じとか、本当に見た目もミニマムでね、めっちゃいいですよね。多分、ディスプレイと本体が裏で繋がってるだけで、キーボードとかマウスはワイヤレスなので、まあ、限りなく、本当にデスク環境がこれに近くなるんじゃないかなっていう感じ。で、接続系も充実しております。M2 だと、2つまたは4つのサンダーボルト。あ、M2 だと、ここに書いてある通りか。イーサネットがあります。このね、ワイヤレスインターネットをつなげると結構でかいと思います。それがね、結構デスクトップのいいとこかな。ワイヤードね。ワイヤードインターネットね。つなげるのいいですよね。LANケーブルつなげます。で、サンダーボルト4が2つ、HDMI でディスプレイに出して、USB-A もついてると。デスクトップなんでね。で、ヘッドフォンジャックがついてると。で、M2 Pro になると、あ、ここは4つになるんだ。イーサネットがある。で、サンダーボルト4が4つになります。すごい。で、HDMI があって、USB-A が2つ、ヘッドフォンジャックと。まあ、基本的に何でもつなげますよって感じですかね。サンダーボルト4っていうのはデータ転送速度最大 40GB。これなんて読むんだろう。パーセカンドでいいんだよ。これ10ってなんだ。これ注意書きかな、外部デバイスのための充電や電力供給にも使えるということで、まあ、MacBook とかだったら、もう、そのサンダーボルト4に挿すだけで、ディスプレイにも出力できて充電もできるみたいな感じ。でもデスクトップなんでね、これは電源つなぐ必要があるのかなって感じです。で、Wi-Fi 6。で、まあ、さっき言った通りね、アクセサリーが必要になりますね。スタジオディスプレイで、これ買っちゃうと、MacBook みたいな値段になっちゃうんで、まあ、Amazon とかでね、結構 YouTube とかでおすすめの 4K ディスプレイみたいなのは結構あると思うんで、そういうので結構安めのものを手に入れれば、かなり、リーズナブルにゲットできるんじゃないかと思います。あと、そうか、音か。Mac mini から音出ないもんな。なので、スピーカーがついたディスプレイを買うか、ホームポットとかね、で音を出すしかないんだと思います。で、もう AR になったから、ここら辺から下は、下取りのこと、で、ここに値段が書いてあるんですけど、値段は結構アプリがやりやすいので、アプリに切り替えて、はい、こちら Mac mini。M2 の安いやつだと84,800円から、まあ、多分これでも十分ではあると思うんですね。で、吊るしで買うと84,800円。最大カスタマイズ。まあ、やっぱメモリーの数とかは、あれですね。MacBook Pro とは全然違うね。結構弱いんだね。で、2TB のストレージにして、RAM を 10GB にする。一番安いのをカスタムすると266,800円ということで、MacBook Pro より安いんじゃないかと。んでもって、一番強い M2 Pro が入ってるやつの吊るしは184,800円。これでも一応20万以内では買えるので、まあでもパソコンとしては高いけど、Mac としては、まあ比較的良心的なのかなっていう感じ。で、これを Max にします。チップを最高にして、メモリ32。だって MacBook Pro 90なんとか GB だったもんね。これ全然3分の1ぐらい前しか上げられないと。でも 8TB までは上げられる。で、イーサネット最強にする。はい、これで、
マックミニの最強は、ああ、でもマックミニでも63万2800円ということで、こんな感じでございますね。はい、今日は皆さんと、マック、もう一つのマックの新製品、M2 Pro まで入れられるマックミニを皆さんとウェブサイト見ていきましたけど、皆さんどう思いましたでしょうか。ね。そりゃさ、新しいの出れば欲しいけども、僕は今、現状、このね、MacBook Air、M1 MacBook Air で、とりあえず、M1 の世界も体験できてるし、新しい OS とかの新機能もね、まあ M1 入ってればとりあえず使えるので、まあ M1 でね、できない機能みたいなのが出てきたら、また次を考えなきゃいけないのかなっていう感じでございますかね。皆さんの感想もお聞かせください。MacBook Pro。クソ高いけど、まあフルセット、キーボードもね、トラックパッドもディスプレイもついてる、マックミニ安いんで、まあ、今ね、ディスプレイとかマウス、トラックパッド持ってる人は本体だけ買い替えれば、まあ、最新の、マック体験ができる、まあ、どっちがねいいって思いますでしょうか。ぜひこれコメント欄で聞かせてください。これをやるおかげで、なんか最近あんまり新製品、新製品っていう感じじゃ私なくなってしまったので、iPhone もね、13 Pro Max、もう14出てるけど、13 Pro Max をね、楽しく使わせてもらっているので、うん、あんまりチェックできてなかったんですけど、YouTube をね、また再開したおかげで、こうやって皆さんとウェブサイト、チェックできてよかったです。今日も見てくれてありがとうございました。一緒に読めた感じになってくれた人はね、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ぜひチャンネル登録してください。1000人行ってみたい。1000人に行ってみたいでございます。本当によろしくお願いします。今日も見てくれてありがとうございました。バイバイ。